早乙女先生放課後職員室に来るぞ。バイ。ほら、君も教室に戻りなさい。はい。ボヨンボヨン、ボヨンボヨンだ。それを言うならボインボインだろ。最低の変態男ですね。跡形もなく死んでください。顔と発言のすごいギャップ。